おい、起きろよ。はい、サンドイッチ。ベーコンレタスサンド、いかがですか？あ、で、おかしい。今日はみんなでプールで遊ぶはずだったのに、なんでこんな状況に。俺の名前は進藤蓮、こっちは立花樹。みんなには秘密にしているが、俺たちは付き合っている。明日はクラスのみんなでプールか。で、嬉しそうだね。ああ、俺前まではクラスにあんまり馴染めてなかっただろう。けど最近みんなとゲームの話をきっかけに盛り上がってさ、それ以来一緒に喋ったり遊んだりするのをすごく楽しいんだ。俺あいつらと一緒にいるの好きだな。好きか。そういえばこの前スバル君とすごく距離が近かったよね。ああ、この前悪乗りして抱きしめられたっけ。あれはみんなで遊んだ時の罰ゲームでさ、みんなが面白がって少女漫画の真似しろとか言ってきてって。おい、いつき、どうし、な、何してんだ。おい、いつき。綺麗に、僕の印がついたね。急に何なんだよ。何でもないよ。で、明日のプール、楽しみだね。いつきのやつ何考えてんだ。ドタキャンするのは感じ悪いから来ちゃったけど、みんなにキスマーク見つかったらどうしよう。あれ、レン、なんでパーカーなんか着てんだよ。ちょっと、日焼けしたくなくて。せっかくプールに来たのに何言ってんだよ。ほら、脱げって。まずい。ほら。俺は肌見せたくないお年頃っつうのなあ、いつき。そうなんだ。脱がないの？はあ？何言ってんだ。お前がキスマークつけたせいだろうが。レン、みんなで遊ぶの楽しみだったんだよね。昨日もあんなに嬉しそうだったし。なんだ？笑顔なのに不穏な空気が。考えてみればプールに行くって分かってたのにキスマークをつけるなんておかしいよな。昨日様子が変だったし。ねえレン、脱がないの？それとも脱がせてあげようか？もしかしてこいつ何か怒ってる？でもなんで、俺何かしたっけ？レン、ああ、もう何も開けらん。俺自販機でジュース買ってくる。数十分後、はあ、結局いつきが何考えてるのか全くわからん。もしかしてこれって嫌がらせか？いつきのやつ俺と別れたがってるとかじゃないよな。俺は可愛い女の子でもないし、素直になることも苦手だしな。いつき、俺のことが嫌になったのかもしれない。レン、ずっとプールサイドにいるだけじゃつまんなくね。一緒に泳ごうぜ、気持ちいいぞ。いや、俺はいいって。あー、ノリ悪いな。ほら、お前も入れって。なあ、おい、何すんだよ。レンがいつまでもプールに入らないからだろ。ほらほら、いい加減脱いちまえって。いや、俺マジで日焼けしたくなくて。あ、そういや俺日焼け止めバッグに入れてたかも。持ってきてやるよ。な、はい、これ。まずい、どうすれば。レン、いつき、なんだよ。ここで塗るのは周りに人も多いし迷惑になるよね。あっちの人がいない方に行こうか。え、ああ、
大変そうだね、レン。お前、誰のせいだと思ってるんだよ。隠そうとするから悪いんじゃない？そんなにみんなに僕たちの関係を知られたくないの？僕との関係は恥ずかしい？そういうわけじゃないけど。ねえ、今ここでまたキスマークつけてあげようか？あ？お前、何言って？嘘だろ。こんな場所でみんなが近くにいるのに。いつき、やめ、あ、まずい。声出したらみんなに気づかれる。レン、すっごく可愛い顔してる。声出したいなら出しちゃっていいんだよ。な、バカ。ダメなのに顔が熱くなる。レン、素直になっちゃえば。何なんだ。俺だってこんな場所じゃなきゃ。も、本当にイツキのやつ何考えてるんだよ。アレン、ごめん、やりすぎちゃったよね。お前、昨日から何なんだよ。お前が何考えてるのか全然わからない。何かあるならもっとお前の気持ちもちゃんと教えてほしいのに。レン、本当にごめん。レンがみんなのことを楽しそうに話すから嫉妬してたんだ。嫉妬？うん。レンに友達が増えるのは嬉しいことのはずなのに、レンの口から僕以外の人を好きだなんて聞いたら胸がざわっとして。レン、僕にはあんまりそういうことを言ってくれないから。いつき、そんなこと考えてたのか。こいついつもニコニコしてるから嫉妬なんてしないんだと思ってた。それでレンは僕だけのものだって証明したくなっちゃったんだ。僕、すごく子供っぽいよね。別に、さっきまではイツキが何考えてるかわからないからちょっと不安だったけど、その、嫉妬してくれたって言うなら嬉しい。え、嬉しい？なんだよ、恋人なんだからやきもち焼いてもらったら嬉しいのは普通だろう。そうかもしれないけど、レンがそういうことを言ってくれるの珍しいから、僕もすごく嬉しい。本当は俺も自分の素直になれないところには嫌気がさしてたんだ。他のやつには簡単に好きって言えても、相手がイツキだと途端に恥ずかしくなる。でもそれはイツキが特別だからこそだ。イツキはかっこよくてみんなから人気なのに、俺は可愛くないし愛情表現も苦手だ。正直愛想つかされても文句言えないって思ってたけど。レン、どうしたの？やっぱり呆れちゃった？こいつ、いつもは笑顔で落ち着いてるのに、俺なんかのことでこうやってオロオロしたり嫉妬してくれたり、そういうところを見るとなんか安心する。ねえレンってば、何笑ってるのさ。いや、お前って本当に俺のこと好きでいてくれるんだなって。何言ってるの、そんなの当たり前でしょ。今日だって本当はみんなでプールに行くって決まった時からずっと心配だったんだ。レンの体、みんなに見られたくなくて。いつき。レンの体も、こうして赤くなった、可愛い顔も、見ていいのは僕だけ。でしょ？おい、レン、いつき！日焼け止め濡れたのか？お前らも早く泳ごうぜ！って、
まずい、キスマーク見られ。あ、何してんだお前ら。ちょっとふざけ合いしてた。お前ら本当に仲いいよな。マネー。ああ、それとレンは日焼け止めが体に合わないみたい。今日は僕らはプールサイドで遊んでるよ。そうか、わかった。キスマークのことはバレなかったけど、こんなのドキドキして身が持たねえよ。ああ、今日は疲れた。レン、本当にごめんね。別にいい。でも、もうこんなことするなよ。嫉妬なんてする必要ないし、俺が一番好きなのは、その…え？友達といるのも楽しいけど、俺が一番好きなのはイツキだから。レン、こんなこといちいち言わせるなよバカ。あ、待ってよレン。僕も誰よりレンのことが一番好きだよ。イツキ、さっきできなかったからちょっとだけいいよね。バカ、いくら周りに人がいないからって。でもレン、嫌がってなかったよね。避けなかったし。それはレンはいつも可愛いけど、今日のレンは本当に可愛い。何言ってんだ。恥ずかしそうにキスマークを隠す姿もすっごく可愛かったな。思い出すなバカ。今日は大変な一日だったけど、改めてイツキの思いを感じられた気がする。あまりキスマークをつけられるのは困るとはいえ、いつもと違うイツキが見られるなら悪くないかも、なんてな。ご来店ありがとうございました。今日のサンドイッチの味どうだった？コメントで教えてね。チャンネル登録とツイッターのフォローもよろしくお願いします。あ、麺噛んだでしょ。うるさい。